よ。いつものあれを食ってきた。授業サボって食うラーメンの味が知りたくてな。意外といいもんじゃないか。誘えよ、一度くらい。黙ってないで返事くらいしろよ。いつもそうだ。お前はいつも黙って勝手に行っちまう。こっちの身にも慣れてんだ。逆だと言いたいのか。そうだな、力だ理屈だって一人で突っ走ってたのは俺の方だ。幹を失ってから俺はただ力だけを求めてきた。力さえあればどんなものでも守れると思ってた。だがどうだ、お前まで先に行っちまった。必死な俺を笑うかのようにな。戦ってりゃ死ぬかもしれないって俺は知ってた。なのに俺は戦うことに夢中で何も見えてなかった。いくらカッコつけて走ってみたって結局このざまだ。分かってるよ信じ。泣いてたって何も戻らないってんだろう。分かってるさ、それくらい。どうせ俺は俺であることから逃げられない。いい加減うんざりしてんだ。やることがある。そうだろう。